はい、今日は12月の23日木曜日です。本日の新聞コラムも音読します。はい、今日の産経名の表題は次のように決めました。アメリカミリオネア。では音読します。ハリウッドの女優のマリリン・モンローが演じるポーラをはじめ3人の女性が大金持ちとの結婚を夢見て奮闘する、昭和29年に日本で公開された米映画100万長者と結婚する方法である原作にあるミリオネアは金持ちを意味するミリオン100万から派生した言葉だ。ただ100万ドルなら日本円にして数億円になるはずだ。実は前年に発表された長者番付では1位の松下電器、現パナソニック社長松下幸之助の資産は約8億2000万円である。当時の新聞はすでに億万長者と紹介していた。現在の米国ではそんな称号ではとても言い表せない大富豪が続々と誕生している。その先頭に立つのが米電気自動車大手テスラを創業したイーロン・マスク最高経営責任者（CEO）である。今年1月の時点でその総資産は日本円にして20兆円近くに達し、世界一の富豪と認定された。ところが数ヶ月後には調査報道サイトによってマスク氏を含めた著名な資産家がほとんど納税していない事実が暴露される。米国の税制では資産より実際に得た所得が重視される。つまり保有する資産の価値が上昇しても売却して利益が確定しなければ課税対象にならないというのだ。批判を受けてマスク氏は先月以降保有するテスラ株を売却してきた。19日には今年は110億ドル（約1兆2500億円）を超える税金を納める予定だと表明した。もちろん米国で過去最高額である。マスク氏は宇宙企業スペース X の創業者でもあり、今年民間人4人を乗せた地球周回旅行を成功させた。米タイムス氏年末恒例の今年の人に選ばれるのも当然だろう。実は本社を別の州に移すなどちゃっかり節税も怠りないのである。令和3年12月23日木曜日、産経名の音読を終わります。すごいミリオネアいいですね。では次、尖閣情勢を見たいと思います。はい、海上保安庁のホームページを覗いてみましょう。21日で入電は止まっております。以上でございます。20日連続で了解公開しております。はい、本日もありがとうございました。